どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、エルザレッドです。それでは、スバラトゥーン3ですね、やっていきたいと思います。で、今回は、エスプラ昇格戦について、となります。というか、撮影をしていなかったので、メモリープレイヤーで振り返るというところになります。まあ、そこだけね。で、まあ、実際どんな感じでしてたかっていうと、黙々としてたんで、まあ、ちょこちょここんな感じ考えてたなとか、まあ、そのあたりをね、まとめながら一緒に見ていければと思います。ちなみにギアに関しては、もう最初の頃からずっとこれですね。イカ速、メインク、ヒト速がメイン3つと。まあ、そのサブは、サブギアはそこね考えてないです。まあ、こんな感じでやってます。感度は2と 2.5 ですね。はい。では早速メモリープレイヤー見ていきたいと思います。はい。まずは1戦目ですね。まあ、ブラスター、傘、弓と。もう地獄のような編成だよね。まあ、ブラスター2枚いるから、これがすごくありがたいなってところなんだけど、まあ、頑張ってっていう。なので、編成的にかなりきついので、僕はもうなるべく後ろ、かつ、矢倉に乗る意識で動き回ってます。とりあえず、右側、左側、敵の位置に合わせて、牽制を打ってる感じですね。とりあえず自分は死なない。で、ここでブラスターが2枚落ちるからやばいね。で、もうこれはどうしようもないんで、とりあえずポイズンを投げて、右側のキャンセルが見えたんで、防衛に消します。で、ここは迷わずスペシャル使います。ちょっと第一カム取られるときついんでね。で、ここがね、チャージャーのボムがうまかったんよ。いや、なかなか、全然気づかなかったのね。で、とりあえず復帰して、侵入してるので、倒します。まあ、スリップダメージが入って強かったね。で、ここ行けたんだけど、一回様子見て。で、右側にキャンセル見えたんで、とりあえず、警戒しながら。ちょいちょい右も見ながら。まだやっぱ来たね。で、違う子が来たので、一応ここはスペシャル入って耐えます。で、今逃げていったの見えたのよ。なんで、ちょっとこの後ろを警戒してます。正面は味方がもう張ってるので、もうここは気にせず。で、ここのメイン当たったのでかいんよね。キル取れてるの。で、ここローラー来る。満足してたらね。ただ味方がポップソナーとか使ってめちゃくちゃいい具合にしてくれてたんで、前線行きました。で、ここは飛んでいきます。ここね、キーだったね。よく取られなかったなと思って。とりあえずで、ここ一人だけになって、一回乗って、で、ブラスター確認できたんで一回引きます。死んだんでね。で、味方が来たので、これに合わせて自分は殺されないように、弓で邪魔する。で、うまいこと倒せたのはでかかったね。ただ、時間稼ぎ程度だったんで、一回ここで粘って逃げるんだけど失敗します。いや、ほんとね、弓、ボムに弱い。移動速度結構、まあ、なんかなんだろうな、移動速度めちゃくちゃ落ちるんだよね。で、とりあえず防衛したいので、スペシャルを貯めます。ただ、右側が塗られているので、これ嫌だな、ほんと。で、これはもう味方と動きた方がいいんで、移動します。で、矢倉の邪魔。で、ここ降りたのがね、ほんと悪くて、ほら。降りたの悪くてね。またボムにやられると。ちょっともったいないね。で、これはちょっと右側の足場が気になったので、整えます。ちょっとね、ここ塗られてるだけでもね、結構味方からしても嫌なんで。で、右側のインクレールめちゃくちゃ使われてたんで、ここ、あえて塗って、時間稼ぎをしようかなって感じですね。で、これは、ちょっとスペシャル無駄遣いしたけど、まあ、援護程度で。で、ここはもう邪魔だけしたいんで連射ですね。こちら、キャンセルボタン落ちたので、ここ引きます。このポジション本当弓使いやすくなったな。やっぱ2から比べるとさ、でかいじゃん。広場はね、あの通りは。まあ、3は、比較的、移動しやすいな。道の移動がしやすいって感じだね。で、ここ一回引きます。
で、まあ、メガホンレーザー持ってるので、ちょっとこれやりたいんだけど、まあ、こんな感じで打って、まず邪魔。で、ちょっと右側のインクレル気になってんだけど、とりあえずキル狙うって感じだね。で、客車を決めつつ、っていう感じか。あれ、リッターがね、当ててこなくてよかったなーって。当たるからね、あそこで。で、こいつに投げて邪魔して、味方が相打ち。で、相打ちなんで、あえて攻めないです。で、ここなんだけど、グレートバリアね、弓だと2発で壊せるのよ、頭。これ、対別乗せてないんだけど、なので、積極的にグレートバリアを破壊しに行こうかな、ということだね。で、うまいこと援護できた。ここは前行かないです。潜伏。で、ここ気づいたの良かったなと思って。で、今回の味方が、その、カモンしたら結構ね、気づいてくれる味方で、ちょっと思わずカモンしました。で、ここはワンチャン狙われると嫌なので、塗ってます。で、これ、あえてグレートバリア壊してないです。はい、で、乗って勝ちと。まあまあ、比較的防衛側、サポート寄りでうまいこといったなって試合だね。まあ、最初ほんとね、取れたのでかいよね。はい、昇格戦2回目です。さあ、またブラスター2枚です。基本勝ったら継続でやってるんで、味方が嫌がらない限りは。で、傘の代わりに今回はローラーが入ってます。まあ実はね、このブラスターの2人とはね、昇格戦ずっとやるんだけどね。で、ここは積極的に乗ります。1枚乗ったんだけど、やっぱ裏見とけばよかったなって感じだね。あれはあんま乗らなくてもいいかなって感じだね、正直。ちょっと邪魔してしまった感があるね、味方の。これはちょっと反省。で、おー、ナイスローラー。ここね、ローラーの人が結構前守ってくれて、で、味方が乗ったんだけど、そこにいるのを知ってたから、もういるだろうみたいな感じだったから、あえて乗らなかったんだけど、ちょっと復帰を待ってます。で、これも様子見て、インク回復して、投げてって感じ。で、そうしたら味方がうまいことね、カバーしてくれたんで、で、ここは、カウンターでスペシャル吐きます。相手がスペシャル使ったんで、まあ、使っても大丈夫だろうと。で、これはちょっと位置でも乗りたかったんで、関門だけ突破した感じかな。で、乗って進むのよ。で、これ、あえて飛ばないです。状況がこんな感じなのよ。味方3人がっつり張ってて、まあ、櫓を維持しきれてるだけって感じ。で、飛んでも俺、多分すぐキルされるんで、ここでちょっと入れ替わりの手伝いをするって感じかな。で、ここからは警戒で打っていくと。進んできたね。で、味方がうまいこと繋いでくれたんで OK です。で、相手ガロンがちょっと暴れ始めたんだけど、ここに見た瞬間1枚2枚って連続で落ちるの。で、これで飛ぶの相手やめてます。もう見てて、ここで焦っていくと多分ね、ワイプアウトの影響がさらにきつくなるんだよね。スペシャルゲージがほぼゼロになってしまうんだけど、警戒してたのにやられると。まあでも焦って出てない分まだ冷静下がってよかったなって感じだね。ここで出てたら多分負けてると思う。ここら辺からずっと焦り始めるから。で、一応ここは左側警戒します。まあ塗られてたからだね、左側。で、念のためハイドラなんでカバーに行くんですけど、まあそんなことはしなくてよかった。で、ここもカバーして取ります。ここは一旦インクを切らせて嫌がらせして、で、ここがね、ボールドがね、イカに積んでんじゃないかな。あ、来た、一瞬で。スペシャルタイミング悪くてね、これボールドうまかったな。ただハンコすぐ投げてくれたんで、誰もやられてないの、味方。ここでスペシャル的にはこっちが有利になって、しかもキルも取れたんで、一気に状況が変わります。で、僕は右側があまりにも濡れてない。まあマップで見ると上側だね、上左側なので、ちょっとずつ塗って次の打開に合わせてスペシャルが来るように用意してます。で、ちょっとハイドラが1枚落としてしまったんで邪魔して、
塗ると。これで足場が濡れてなかったらっていうところなんだけどね。で、右側がね、やっぱ濡れてなかったから敵来たのよ。これもうちょっとちゃんと見とくべきだったなと思って。で、さらに状況があるから。で、この時に味方がね、敵がいないところで、グレートバリアとか使ってて、ちょっとやばいんだよね。僕でやり合ってるしっていう。ちょっとずつ今焦ってきてます。マジで焦る、こういう時。なんで、あまりにもちょっとやばいなっていう時は、家紋を連打するぐらい、ちょっと知らせようかなみたいな。あんましたくないけど。で、ここはあえて乗らずに足場を整えたりとか。ちょっとやっぱさっき塗りでやられたんだよね。で、ここポイズン投げて逃げます。やっぱまあ、来てたね。とりあえず 手前を押さえつつ、左側追撃するだけでも嫌がるからね。本当はキル取れた方がいいんだけど、ここはちょっとあまりにも当てれなかったんでちょっとね。で、攻撃するんだけど一回自陣に戻ります。もう足場も悪いしスペシャルも使っちゃったし、これ死んだら元も子もないと思って一回引きます。で、14まで溜まってるっていうか、カウントが進んだっていうのはね、結構落ち着きは早いですね。で、ここでやられた見たんで、ハイドラと。で、味方のローラーがめっちゃ頑張ってくれてるの。で、ここは、しっかりとブラスターが決めて乗って終わりと。まあ、2000ちょっと後半危なかったけどね、やっぱ矢倉後半っていうか、負けてるチームが本当、押しが強いね。はい、続いては昇格戦3戦目ですね。これで勝てば昇格というところです。まあ珍しく2連続で勝ってるっていう展開なんだけどね。で、編成はね、先ほどと一緒、ローラーさん。ただ、相手が北斎、バレル、シャプマ2枚で、もう塗りが強えのよね。こっちだからキルが取れないとマジでやばいっていう状況だったんで、なるべく味方の後ろをついていくような形で行きます。で、ホップソナーは2発早めに当てて壊したいん でここでね、2枚落ちて僕も落ちて3枚落ちになるのよ。ねえ、ブラスターがね頑張ってくれるんだけど、まあ、ほぼオールですみたいな感じだったから、ちょっとここで1回防衛に切り替えます。で、カニタンク使ってくるのうまいんだよねマジで。で、これ焦ってんだよね。やべ、負ける負けるっていう。やられるっていうね。ねえ、こうなるとやっぱカウントがさ、もう50まで進むし、画面左上見てもらった時にさ、もう侵入してるじゃん。だから上手い人たちってこれ侵入してくれるのがきつくてさ、なるべくここでね、死なないように、かつカウントを止めれるだけ止めてっていうね。で、これ当てれるとよかったんだけどね、カモンしてくれてんだけどね。で、そこいたの分かったんで、とどめ刺します。これ当てれなかったらもっと状況悪かったね、正直。味方がもう1にも落ちてたかもしれない。で、僕が乗らないと他の味方がさすがにちょっと乗ってるのはあまりにも良くないので乗ります。で、右高台はもう来るの分かってたんで、まあ、メガホンとメインをちょっと置き打ちして当てるみたいな感じだね。で、ここ復帰します。ここはもうがっつり飛んでいきます。で、理由としては右壁だね、ここだったんで、まあ行っても問題ないかなみたいな。さあ、ただここね、状況がすごく良くなってきてて、左側届くからさ、スピナーなら来れないのよ。で、ポップスマーを壊したかったんだけど、ちょっと注意が散漫だったね。あ、ちょっと良くなったね。で、第一関門が突破されてるだけでもすごい楽なのよ、正直。あそこで止まらないっていうのがやっぱ前線上がりやすくなるし、結構でかいんだよね。で、ここは焦らずいきます。で、右の役目としてはとりあえずアシスト1位は取りたいっていうのがすごくあって、その分味方が攻撃の回数少なくて済むからね。なのでここら辺なるべく敵見つけたら一発打ち込みます。アシストガンガン狙っていく感じだね。で、積極的に乗ります。
あとはこれで弾幕張る状態ですね。でポップソナーは壊したいんだけど来たので足場取っていきます。いやースピナーうまかったな、ほんと防衛うまかったね。23まで来たのでもう迷わず行きますもうこれは飛ぶ、乗ったもん勝ちみたいな。でこれさ、ローラーがめっちゃ偉くてグレートバリア使ってんのよね。でちょっとキャラコンミスって落ちたんだけど、まあ最後まで味方乗ってくれて勝利と。結果大逆転っていうね。だからギャグラはそう、負けててもちゃんとスペシャル使いどころとか乗り続けるだけで有利になるから、これすごくいいよね。はい、ということでいかがでしたでしょうか。まあそんな感じで参戦ストレートで勝つことができました。でね、実際ね昇格戦やって気づいた人はきっと気づくかと思うんだけど、昇格戦は同じ S 帯同士で当たるとかじゃなくて格上の部屋に入れられるんだね。かつ近いパワーぐらいみたいな。だからブラスターの人たちも金持ってたし、その前のね昇格戦も、昇格戦あれ3回目なのよ。でその昇格戦の時に、ね、相手に金のバッジとかも持ってる人が結構いて、今つけてるけどこれね腕前エスプラーの人たちに当たること多かったから、まあ上のレートの人たちに勝ってランクの人たちに勝って、昇格おめでとうってなるようなシステムなのかなと思いつつ、まあちょっとモヤモヤしながらねだから味方にもそのエスプラ組が来るっていうのはよく分かったから、いやそこはねすごく今回運良かったなと。あとはそうだね、矢倉に乗りながらレス数加算だけど、もうちょっと早くね逃げたりとかすれば上達もしそうなんで、また頑張ってやっていきたいと思います。とりあえず弓で目指せエスプラ50っていうところかな、目指すはねやっていきたいと思いますんで、よかったら応援の方よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。バイバーイ。